焼けそうじゃないかな。いやいやいや。風向きがあれだね。でも日が沈めばさ、風向きも変わりんじゃない？塩田さんっていう方が、はいはい。結構長いことやってて、うん、長かったね。石井さんってやめちゃって、そしたらまさかのこんなお若い方がね。いや、若くないですよ。うまい。上がってた。まあね。一応76だからいいよね。これは何の香り？あまりさんといえば雲海だよね。まさにこれも雲海。確かにうまい。ああ、でも青空。完全に。お、いい感じ。じゃあ今度サミーさん。なんだっけ。